なんかお肉食べたくなってきちゃいました。そんな感じで、しおんさんありがとうございます。はい、では武蔵さん、ハンドルネーム武蔵さんが7月17日生まれの有名人の誕生日を送ってくださいましたので、ちょびっと、第3代江戸幕府将軍の徳川家光、俳優の丹波哲郎さん、映画監督の工藤栄一さん、タレントの青島幸男さん、テレビプロデューサーの八尾純一さん、俳優の峯岸徹さん、俳優のデビッド・ハッセルホフさん、女優の大竹しのぶさん、ミュージシャンの杉山清隆さん、タレントの長江健二さん、女優の田中律子さん、タカアンドトシのトシさん、フィギュアスケートの浅田舞さん、おめでとうございます。舞さんって引退もされて、確かアナウンサー系の方に進まれたんですよね。綺麗ですよね、すごい綺麗。お父さんになんですね。大竹しのぶさん、私昔似てるって言われたことあります似てるかな。はい、武蔵さんありがとうございます。では続いて、急に角度変わるとちょっとびっくりしますね。こんばんは。最近体調不良から復帰したゆめりあです。今回は久しぶりに夜バトにメールを送ります。ゆめりあさん、こんばんは。さて、メールテーマの私〇〇オタク〇〇コレクターですけども、やっぱりアイドルオタクですかね。常にアイドルに関する情報を集めて、それをいろいろ分析したり研究したりするのが趣味です。グラビア系事務所でいうとプラチナムプロダクション上原美優さんや手島優さんらが所属、アビラ、フィットワンは杉原かなさんや吉木りささんが所属に、されておりますで注目しております。ちなみにグラビアアイドルの多田あさみちゃんという方はご存知でしょうか。性格的にはミッチーこと三井涼子ちゃんと同じ超オタクなのですが、グラビアにかける思いが大変強くストイックであり、何事に可愛くエロく見せるかということを求め続けるグラビアの求道者のような娘ですということです。知らないですけど、そこまで追求されるってことは相当じゃあエロく見せられてるってことなんですかね。ここにブログのアドレスとかが載ってるから、ここでは見れるのかな。後で見てみます。多田あさみさんですね。自身のイメージ DVD はもちろん、最近では他のアイドルさんのイメージ DVD のプロデュースも手掛けており、それらの DVD を見ていると彼女の姿勢の一端が垣間見れますね。桐野さんもぜひ参考に見ていただければと思います。では番組頑張ってください。はい、結局これ多田あさみさんを応援する会になっちゃってますねゆめりあさんありがとうございます。そうそう、ゆめりあさんはすごいアイドル分析で、私もいろいろ教えてくださいってチャットで聞いたことがあるんですけど、ブログを見てくださいということで、でもちょっと私ミクシーをしてないもんではい、あんまりミクシーで結構詳しく載ってるそうで、そうですね、いつか入会できるといいんですけどはい、これサクサク読んでってしまって大丈夫ですか。はい、では続いて、ハンドルネーム爆笑の巻きず男さん、こんばんは。みおちゃん、さっちーさん、スタッフの皆さん、こんばんは。サブテーマ、ご飯に合うおかずベスト3、第3位、たくあん入りの納豆。小さく刻まれたたくあんが入った納豆。知らない。ありますよ。そんな今売ってるんですか。知らないな。でも歯ごたえ良さそう。第2位、麻婆豆腐。
最近ランチでよく麻婆豆腐を食べます。麻婆豆腐丼を食べます。あ、これは合いますよね。第1位、揚げなす渋いな。なんか生姜、みょうが、しそ、いりごま、酢醤油などで食べると最高です。暑くなってくると食欲が落ちがちですが、しっかり食べてこの夏を乗り切りたいですね。もう揚げなすってなんかお酒とも合いそうなイメージですね。ビールとかでも生姜とかみょうがとかなんか夏バテに効きそうね。私はこの中だったら麻婆豆腐かなということで、爆笑生木ぞとこさんありがとうございます。またメールお待ちしております。はい、では続いてハンドルネームアジアンさんです。お久しぶりです。暑さにやられていないでしょうか。頑張っていきましょうね。今日のテーマのサブテーマ、ご飯に合うおかず悩みますけど、今自分の中で流行っているのはわさび漬けです。ピリリと辛くて最高です。ご飯にのせたら何杯もいける。あと明太子でしょ。そしてご飯ですよ。これはねいいよね。あと焼いたパン、トーストに塗ってもこのご飯ですよ、めちゃめちゃ美味しいですよ。ということで、桐野さんも試してください。頑張ってね。アジアンさんありがとうございます。わさび漬けと明太子、なんかアジアンさんって酒飲みない感じがする。お酒好きでしょアジアンさん。私わさびが食べれないのと明太子食べれないんですね。なんでこの2つがちょっとダメです。ご飯ですよはお味噌汁に入れても美味しいんですって。パンに塗っても美味しいんですね。ご飯ですよ。はい、そんな感じでアジアンさんありがとうございました。ちなみにサッチーさんはご飯に合うおかずは？最近僕鮭フレークみたいな、いいなんか食べてますね。鮭フレークはおにぎりでも美味しいですよね。お腹すくー。今日ロッテリアないですかはい同じようなご意見がありますね。この方はハンマーヘッドさんです。こんばんは。みおちゃんこんばんは。サブテーマご飯に合うおかずベスト3ですが、3位いくら人気です。2位塩鮭、1位明太子です。なんか全部塩辛いものですよね。みおちゃんは京都出身ですよね。京都といえばすぐきなどご飯に合う漬物が充実していますが、たまに食べたくても関東では手軽に買えないのが残念です。先週に京都に行ったのですが、やはりいいとこですね。1年に1度は行きたくなります。よかったらみおちゃんのおすすめの名所を教えてください。ハンマーヘッドさんでした。まずですね、このすぐきっていうお漬物、そうなんですよ。こっちではあるのかな。すごい充実してるんですけど、これは確かなんかお漬物を最初になんか作った人って平家の平清盛の妹か娘さんかなんかかな。なんか源氏戦で大原ってとこに逃げ延びるときに、そのお寺でなんかこうかくまってもらったかな。その時に野菜をちょっとでも長く持たせるにはっていうんで塩漬けにしたのがそのお漬物の最初のって言われてるらしいんですよ。ほんまかわかんないですよ。そんならしいです。でもなんか発酵物ってすごい体にいいんですって。だから韓国のキムチと一緒ですよね。お肌にいいみたいで、私はキムチは実物ができてしまうので、お漬物をいっぱい食べたいと思います。すごい美味しいよ。